お、なんか当たったような気がすんな。生後さんがいらっしゃるんですかね。ちっちゃいやつは、あの、トラビスセブンで、スコンっていう当たりが。なので、ジョイクロにのちっちゃいの。お、来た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 。来たよ。ジョイクロ128屋形船とシーバスくん、よいしょー。おー、いい、いたよ、いたいた。あー、いい感じだね。ジョイクロね、128来たんですけど、このサイズそんな大きくないんだけどね。復古サイズが暴れたらちょっとスプリットリングが伸びて針が外れちゃったんで、ちょっとねシーバスで使うにはスプリットリングね、強いやつに変えた方がいいかもしれない。こんな感じでちょっと曲がっちゃいましたね。まあでもね、初めての128フィッシュってことで、イエーイ。じゃあ逃がして引き続き釣りたいと思います。ありがとうさん、バイバイ。まあまあこんな感じでね、速攻で釣れたんだけど、前の針が取れちゃったんで、ちょっとスプリットリングをね、強めのやつに変えて再度チャレンジしてみたいと思います。じゃあ引き続きジョイクロ当たりとかある？結構流れにね、夏のから川特有のこう潮目っていうかさ、そういうのを見つけて、それに馴染ませながらこう上流から下流にこうドリフトさせてくる感じで、なんかここぞってとこにちょっとワークション食わせ入れたり、あー流れ出てきたね。だいぶ早いっすね。で、なんでこれ船流れない、これ座礁してんのかな。嫌な予感がする。風と潮がちょうど合わさってんのかな。なんか流れに対して風そんな強くないっすね。あ、まあこの上流側の方がチャンスだから、ちょっといいところ行ったら気合のキャスト入れてよ。下流側より上流側でしょ。あー、食った。おー、食った食った食った。ちっちゃい。わー、でも流れに乗ると、流れに乗ると、おー、ジョイクロスレになっちゃったけど、2機目いいね。よく食うね、このルアー。生後スレがかり、口外れちゃったね。はいはい、ちょっとねスレがかりだったけど、128で聖子ちゃんね、来た。はい、フロロカーボンの16ポンド直結でベイトタックルでやってみてます。ジョイクロの128を、この、おー、シャシャシャ、来た来た来た。おー、引く引く引く。おー、食うね。流れが早いから。流れが速いから、流れだ。
やべえな、流されてくな。あー、そんなでもないんだけど、マッチちょっとタモ、船がやばい。とりあえず、おお、いいそうですよ。はい、128来ましたよ。ねえ、夏の初めにしてはいいサイズじゃないですか。がっぷりね。餌をよく食ってるすっくんね、ちょっとね、これはね、サイズ測って逃がしたいと思います。ジョイクロ128大活躍。これで3匹目かな。結構ね、メイアンのいいとこに流し込むとスコーンとね食ってくれる。まさに餌サイズじゃないかな。じゃあ測って逃がします。はい、サイズは60センチほど。ね、128大活躍、夏っぽいします。去年散々ミスって俺の得た経験は、シーバスはもうとにかくドラグを効かしてゆっくり時間かけて取るっていう、それにくっつきますよ。ほら来た、うふぅすいません、ほんと よいしょ。はい、引き続き128ね、小サイズだけどいいところにがっぷりねかかってくれるんで、本当餌だと思って食ってくれてるんじゃないでしょうかね。がっつりねかかってるんでね、じゃあ、逃がしてさらに狙いたいと思いますね。今日本当このベイトでね具合よく釣りができておりますよ。じゃあ引き続き狙っていきます。残念なぁ、失敗か。来たかな、来たのかな、来たか。おいおい、あ、大丈夫大丈夫、ママでかい、でかかったか、すいません。流れが強い、すいません。ぶっ壊れた。おうおうおう、ちょっと待ってね、やばい、流れに乗られた。もう一回ターン、チャンスをくれ。流れ乗りやがったな、からが厄介なの。ふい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 、無理か、忘れた。うん、オッケーオッケー。まあこのね、流れの中でのランニングってのはむずいわ。いやいやいや、もうしょうがないしょうがない。あ
でもね、彼方で来たよ。サスペンド、ちょっとね、表層だと食ってこないから、彼方でちょっと一個下に入れたら、まあたまたまだろうけど。まあ流れ乗っただけで、でも今の60あるなしぐらいでしょ、多分。顔はちょっとちっちゃい。うん、全然あの、この激流だからもう本当強く感じる運の要素が抜いちゃおうかと思ったんだけど、16直結だから切れるとき切れっからな。大潮の流れがものすごい魚。いや大丈夫です、大丈夫です。復古サイズ、よいしょ、よいしょ。あ、ちっちゃいな。あちょっとどういい、はい、はい、今年のシーバス1匹目はメガバスのトラビス7できました。ありがとう。バスのトラビス7ね、潮止まりのタイミングで聖子ちゃんが食ってくれましたよ。じゃあ頑張ります。